リハビリ現場でよくある価値観の衝突。放置すればチーム崩壊の火種になります。患者に寄り添う部下。寄り添いすぎると単位を算定できず周囲と圧力を生む。まずは前提を分解します。寄り添うことは価値。単位を守るのも価値。どちらも組織に必要です。解決の鍵は3つです。評価基準を揃えること。時間配分を明確にすること。偏る業務をチームで再配分すること。どちらかが悪いわけではありません。価値観のズレは仕組みで整える。それが管理職の仕事です。